大型で非常に強い台風6号は沖縄本島に最も近づいています。台風は勢力を保ったままゆっくりと西へ進むため、沖縄は長い期間暴風域に入りそうです。その後、進路を変えて奄美や九州へ向かう予想です。今日予想される最大瞬間風速は沖縄で65メートルと、一部の住宅が倒壊するような猛烈な風が吹きそうです。また沖縄と奄美は波の高さが10メートル前後と猛烈なしけとなるでしょう。暴風や高波、高潮などに厳重な警戒が必要です。